私は唖然とした。なんと神通の苦行者たちは川に柱を立て、朝早く太陽が昇る前に柱に登り、太陽の動きに合わせて体をゆっくりと回転させる。これが日暮れまで続く。中には何十年も毎日休まずにこの苦行を続けている者もいるという。ドゥルガー神を祀る日が過ぎようとしているのに、良い生贄が見つからず困っていた。しかしこの坊主を見ろ。なかなかのハンサムではないか。こいつを殺して生贄にしよう。きっと良いことがあるぞ。ドゥルガーとはカーリー神の別名である。彼らはこのカーリー神を信奉するカーリー教徒であるらしい。カーリー神はインドにおける最高神で破壊を司るシヴァ神の妃。血の犠牲を好み生贄を要求する神である。カーリー教徒たちには毎年秋になると容姿優れるものを生贄として選び、その肉と血を女神の祭壇に捧げ幸福を祈る習慣があった。こんな喜ばしいことはないのだ。お前は選ばれたんじゃぞ。私の体が必要であるなら致し方ない。しかし、こうして遠くこの国にやってきたのは、仏教を研究し、その教えを広めたいと思ったからである。この志の達成を妨げ、命を奪うことは、盗賊たちにとっても決していいことではない。私は彼らに考え直すように説いた。説得にはあまり効果がなかったようだ。私は諦めた。しかし、しばらくの間、時間が欲しかった。心の乱れを鎮め、静かに死なせてほしいと頼んだ。私は祈った。願わくば死後年した天へ赴き、湯河岸持論の教えを賜らん。そして再び地上に生まれ、人々に仏の道を教え、衆生を救いたく存じます。この僧はどこから来た人か。なお何という。このお方はチーナー国から仏法を求めて参られた。お前たちがこのお方を殺せば大変恐ろしいことが起こるぞ。見ろこの風と波を。ドゥルガー神が怒っておられるのがわからぬか。早く悔い改めるのじゃ。
私たちはもう奉仕を害しません。どうか我々の懺悔を聞いてください。殺生や盗みを働けば来世までも続く無限の苦しみを受けることになる。このようなことを進める信仰は誤りである。人の生涯は長いようであるが、まことに儚いもの。その儚い生涯に罪を重ねれば、この世界が尽きるまでの間、いつまでもいつまでも苦しみ悩まねばならない。私はよく考えるように説いた。自ら苦の原因を作り続けていることの愚かさを。奉仕の徳の力が神々を動かしたことはこの目で見ました。今日からは殺生も盗みもいたしません。どうぞ仏の教えを私たちにも分けてください。賊たちは武器を川に捨て、奪った衣類や品物を一同に返した。そして改めて誤解を授けてほしいと申し出た。私は彼らの申し出を快く引き受け、指揮を執り行った。こうして式典が終わる頃、風は次第に収まり、水面は穏やかになり始めていた。これも弥勒菩薩のお導きであろう。苦行を放棄された釈尊は、ここブッダガヤで悟りを開かれた。伝承によれば、真理の道を完成させようとしている釈尊を知った魔王は、絶世の美女3人を送り、秘術を尽くして誘惑を始めた。しかし釈尊は冷たく静かにそれらを非難された。すると魔王は全軍を率いて激しく襲いかかってきた。岩の雨、刃の雨、泥の雨、火の雨が降り、現実、魔術、妖術による醜い化け物たちが続々と現れて攻めかかり、最後には魂を闇に閉じ込める大暗黒が襲ってきた。しかし日が落ちるまでに魔王の軍勢はことごとく打ち破られ、魔王の姿もすでになかったという。この後、釈尊は瞑想を一層深くして精神を研ぎ澄まされた。この日の夜、心が完全に正常で柔軟で不動に至られた時、全宇宙のあらゆる生命の核が残らず想起したという。そして2日目の夜、人々が無限の生死輪廻を繰り返す様を見通された。3日
事は移り変わり揺れ動き、絶対不変なものなどありえない。無数の原因や理由によって結果が成立していることを悟られた。釈尊はここでブッダ、すなわち悟りを達成したものとなられたのである。宮殿跡から程遠からぬところにマーヤ夫人の神殿跡があった。釈尊が誕生される以前、身ごもったマーヤ夫人はここで静養されたのであろう。どうしたというのだ。浮かぬ顔して。何か心配事でもあるのか？ええ。実は昨晩、とても不思議な夢を見ました。6本の牙を持った白い象が寝ている私の体の中に入ったのです。何か良い兆しであれば良いのですが。マーヤ夫人を気遣う王はバラモンを呼び夢占いをさせた。占いによるとマーヤは天の定めをいただいた世にも稀な王子を身ごもったとのことであった。シュッドーダナの子シッタールタ大使がお生まれになられた時、王は占い師を招いて赤子の将来の運命を占わせた。すると占い師は大変めでたい兆しが出ている。この方はもし俗人として成長されれば、全インドに君臨する偉大な国王となられましょう。もし出家されるようなことがあれば、それこそ偉大な悟りを開かれましょうと答えたという。おお。これは明日仙人様。ようこそおいでくださいました。今日のようなめでたい日においでいただけるとは、私どもの喜びもひとしおでございます。どうかご覧ください。麗しい赤子でございましょう。おお、やはりこの方のなんと神々しいことか。喜ばしい。本当に喜ばしい。ところで数日前、私はいつものように瞑想し、いつものように天界に赴いたのだが、ところがいつもと様子が違っていた。何か天の人たちはこぞって陽気での踊り回っておった。
私は不思議に思って一体何があったのか、その理由を尋ねてみた。するとあなたはまだご存じないのですね。釈迦族の王出頭棚の夫人がたった今大使を見落とされたのです。大使はやがて深い真理を人々に説かれる運命の方なのです。そうですとも、これはおめでたいことです。本当に喜ばしい限りです。天の人たちは口々にそう言うのじゃ。私がここに参ったのは、その王子を拝みたいと思ったからじゃ。しかし、私はもう年老いてしまった。このような聖者がどのような教えを説かれるのか、そのお姿をもはや見ることはできまい。残念じゃ。本当に残念じゃ。